はい、どうも皆さんこんにちは、おはようございます、こんばんは、ハトクマです。ついに本日19時夜の7時からはですね、香港でグローバルクラシック香港プロショーが行われます。でこちらにはですね、本当数多くのね選手が、まあ、出る予定でして、東京プロに出た選手なんかも結構な数がね、まあ、どうやら出るみたいなんですが、日本からですね、田口純平さん、佐藤翔吾さんも出られます。で特にね、田口純平さんに関しては、まあ、東京プロ準優勝というところで、まあ、今大会東京プロで出た選手たちには、まあ、勝っている状況ですし、まあ、あの優勝候補はねもちろんいるんですよ。いるんだけど、田口純平さんも間違いなく優勝候補、もうこれはね優勝の可能性大と言い切ってもいいんじゃないかっていう状況だと思ってます。でそれは佐藤翔吾さんも同じだと思うんですよ。今年はタイの大会で、まあ、準優勝されておりますし、まあ、東京プロでは4位という結果ではありましたが、まあ、このあたりはね本当僅差だったと思うんだよね、ハトクマは。まあ、その時の、まあ、コンディションだったりライティングだったり、そことの関係のカラーだったりオイルだったり、まあ、パンプの仕方だったり何だったり缶だったりって、もちろんその日ね強かった選手が、まあ、この大会に出る中だと田口純平さん、それは間違いないんですけれども、佐藤翔吾さんがグッと上がってトロフィーを掲げるね可能性も十分ありますし、その佐藤翔吾さんに東京プロで勝っていたインドのラフルパスワンも登場するので、ラフルパスワンの順位はね結構ハトクマ注目してるんですけれども、まあそんなところでございます。ただですね、今大会はペーパービューがありません。まあ要はライブでね見ることができないんですよ。まあ、前回の、まあ、東京プロももちろんペーパービューはあったし、カネキンさんが登場されたメキシコの大会ですね、これもペーパービューがありました。なので多くの日本人フィットネスファンの皆さん、ハトクマも含めてですね、カネキンさん行け行け行けってなったと思うんですよ。もうファーストコールに呼ばれた瞬間とかさ、うわっしゃってなったじゃん、なったよ、っていう感じのあの臨場感は味わえないんですよ。まあそれは、まあ海外の大会でもね、ペーパービューない大会は結構あるので、まあしょうがない。しょうがないんですが、なんとですね、なんとですね、田口純平さんのマネージャーをやられている、ヨシさんっていうね、方なのかな。この方の概要欄で一応アカウント情報を載せておきますが、ストーリーで順次情報がアップデートされていくと。なのでですね、夜の19時以降は、インスタグラム、大注目です。他のね海外の選手とかも、まあ、ライブとかやるのかもしれないし、情報も上がるだろうし、佐藤翔吾さんなんかもご家族でねおそらく行ってらっしゃるんじゃないかなっていうところで、まあ、アカウントで何か情報が上がるかもしれないし、本当に目が離せません。まあ、そこでしかね、インスタでしか情報は拾えないと思ってください。まあ、もちろんその終わったらね画像が上がったりもするとは思うので、まあ、ハトクマもねそれを見ながらまた動画は作りますけど、もうこの臨場感よ、もう臨場感、ライブもしやってるんだったらそれを見てさ、わんうわ田口純平さん来た、佐藤翔吾さん来た、うわすごいセンターだみたいな、あの感じはやっぱり終わった後だとね、もう結果も分かってて、その結果をお伝えする動画だしさ、ハトクマのもね、やっぱその臨場感はないんですよ。なのでやっぱぜひねインスタを注目していきましょうって、まあ、そんなところでございますと。でですね、まあ、その大会的な話をすれば、まあ、さっき冒頭にも言いました、田口純平さん優勝の可能性高いと思う、佐藤翔吾さんもあると思う、もちろんそれは他の海外の選手にも言えることです。やっぱその日でね、変わる。特にそれがメンズフィジークは激しいと思うんですよ。やっぱりその、そもそものバルクさみたいなところが、他のカテゴリーと比べると、つきにくい。もちろん、あるにはあるんだけど、やっぱオープンボディービルとか、クラシックとかもそうだけど、やっぱそのバルクさが結構あって、その年だと、やっぱりそこは急に埋めれないので、どうしたって、やっぱり順位は変わらないみたいなところって、あったりするじゃないですか。ただメンズフィジークってオリンピアだってもう大会ごとによって順位が変わったりとか、まあ、オリンピアだけで見てもやっぱその順位がねよく変動する。チャンピオンだって変わるし、トップ5だって変わりやすい。でも他のカテゴリーって大体7人ぐらいでその5枠を埋めに来る感じじゃないですか、っていう印象があるんですよ。なので今大会に関しても本当に誰が優勝するのか、前回この選手には負けたから勝つんじゃないかみたいなのが通用が本当にしないようなカテゴリー。ただその中でもやっぱり田口純平さんのあの圧倒的なねフロントポーズは、特に同じアジアの国の大会で、日本のねジャッジの方、サリーさんとか、あとはね庄司さんがいたんだよね、 FWJ の代表のがいたりするので、やっぱそのあたりでその東京プロも見たジャッジがいるので、やっぱりねその東京プロレベル、もしくは
それ以上をね仮に持ってこられていたとしたら、でそれが、まあ、ライティングとか含めてマッチしていたとしたら、田口純平さんの評価はものすごい上がると思うし、佐藤翔吾さんに関しても東京プロとはまた違う姿が見えたら、東京プロを見たジャッジはね、あなんか違うみたいな感じで評価が上がると思うし、ってそういうアドバンテージはあると思うので、まあ、そういうのも含めて本当にどうなるかわからない、優勝する可能性もこれは大と言い切ってもいい、思う、そんな大会、まあ、ラインナップになってますと。で、まあ、その海外のね選手で言うと、例えば東京プロで5位だったジョシュア・エンっていうね選手、この人ハトクマ大好きなんですけど、まあ、この胸とかさ肩の丸々した見た目、背中のボッコボッコした見た目と、やっぱこの肌ツヤですよ、質感っていうのはこの本当にチュルチュルじゃん、めちゃくちゃ綺麗じゃないですか。まあ、この選手とかもね出るので、まあ、ファーストゴール入ってほしいなってね、海外の選手だとやっぱ思う方になりますし、で、まあ、優勝候補的なところで紹介すると、まあ、チェボンソクですよね。やっぱりこの選手は絡んでくると思います。韓国メンズフィジーク界最強格の一人ですね。やっぱめちゃくちゃ強い。アーノルドでも5位に入ったことあるし、オリンピアに出たこともあるし、まあ、今大会ね、今こんな感じのコンディションらしいんですけれども、やっぱりね、こう、迫力はある選手。まあ、それこそキム・ミンスみたいなね、感じになってくるんじゃないかなとは思うので、まあ、ここで、まあ、優勝争い、まあ、優勝阻む存在になってくるとは思います。なので、まあ、ハトクマの予想というか、まあ、これは願望込みのね予想ですけど、まあ、田口純平さん、佐藤翔吾さん、チェボンソク、この辺りの三つどもえになってきた時に、まあ、どこで差が出るのかっていうね、そういったバトルなんじゃないかなっていう、まあ、さらなる理想を言えば、まあ、そのチェボンソクも絡むけど、まあ、まずトップ4だけ抜かれて出てきて、ただ優勝1位2位がすげえ悩むみたいになって、1位2位だけ東京プロの時みたいに並んで、それが田口純平さんと佐藤翔吾さんってなったら最高だよね。だってその時点で日本の選手がオリンピアに行くことってほぼほぼ確定だし、まあお二人とも初のオリンピアになるしさ、一番盛り上がるね、まあ、日本の中だったら一番盛り上がる、まあ、姿っていうのはまあそれだとは思うんですけれども、でも本当にね、どうなるかわからない激アチなバトルが繰り広げられると思いますので、皆様ぜひですねご注目ください。でオリンピアにね、今年のオリンピアに出れる大会っていうのはマジでねもう限られてるんですよ。9月のね15までだったかなの大会しか今年のオリンピアっていうのは関係ないんですね。でメンズフィジークで言うと、まあ、今年のね、大会ってあとどれぐらいあるのかっていう話なんですが、香港を抜くとあとね4つしかないんです。で、まあ、そのうちの1つは今週末だから、まあ、あれだとして、イタリア、アメリカ、そしてイギリスですね。この3つしかありません。まあ、日本の選手がね、まだ出てくる可能性はゼロではありませんが、本当にね、あと少ない枠を、どの選手も狙ってくる、そんな感じになりますので、まあ、ここで日本の選手3人目、オリンピアン確定となるのかどうか、もう今日わかるからね、ドキドキして結果を待ちましょう。そしてね、まあ、先ほども言った通り、またね、NPC とかに画像上がると思いますので、そしたらちょっとハトクマの方でもね、結果動画は作りたいと思いますので、そちらもね、ぜひ見ていただければ幸いです。ということで、今回は今日行われます、グローバルクラシック香港プロショーについてお話をさせていただきました。皆様の、まあ、楽しみなポイントだったりね、注目選手なんかぜひですね、大会前お祭り感覚で書き込んでいただければなというふうに思います。そしてまだですね、ハトクマチャンネルのご登録されていない方いましたら、ぜひともチャンネル登録のほどよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。それでは皆様、バイチャ。まあ、次は勝ちますので、もう少しだけ待っててください。まだまだ今年の俺の、フィジークのショートは終わってないんで、ぶちかまします。